どうもナリです。今日は石垣山城やってきました。もうねここ見てほらあそこにね小田原城があるんだよ。小田原の町が丸見え、うん、ここですごいね。ねね、そうここはねもともとは小田原征伐のために豊臣秀吉があの城を攻めるためだけに作ったお城、陣城っていうところなんだよ。すごいよ。でなんだけどしっかりとした規模で残ってて、ちゃんと小田原攻めが終わった後もその後も改修が続いてもう天守閣までできたって言われるぐらいとんでもないお城になったっていうすごいお城なんですよ。すごいすごい言ってるけどね、まあどんな城になってるか見ていこう。はい、よし行きましょう。はい、あ本当に小田原城が丸見えだよ。ねね、攻められちゃうね。うん、おじいちゃんみたいに、そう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 。すごいよね。すごいね。石垣だよ。でか。総石垣のお城だよ。でも画面がね、石垣でいっぱい。これね関東で一番最初にできた石垣のお城なんだよ。すごいでしょ。すごいね。一番最初？そう最初、一番最初に関東。一番最初ってないよ。そう。でね、これ2期に分かれてて、秀吉の頃と徳川になって頃があって、秀吉の頃はまだ石の加工する技術が進んでないから、直で使ってる野面積みってやつ。お城のやってきた。そう。で、江戸時代になると石の加工技術が進んで、こう綺麗なカチカチになってるから、2つに分かれてる。こっちのは多分もう加工してないね、乗っかってるから。これ野面積み、秀吉の頃だね。この辺も石がいっぱいあるね。どれだけね石垣が多くあったかって、これがノズラ積みだよ。ノズラ積み、これはどう見てもね、あれだよ、まんまだよ、そのまんまで、今の答えがいるよ。ほんと別名一夜城って呼ばれてる、一夜城って呼ばれてるから、こんだけの規模のお城をどのぐらいの期間で作ったと思う？80日で作っちゃった、これを、この規模を。さすが秀吉の財力で、すごいね、動員力で。でこれ一説にはこれ、これ山じゃん、木いっぱいじゃん、木をいっぱいある状態でもう城を全部作っちゃう、バーって作って、で最後の最後一気にお見舞いの時に木を全部カットして、敵からしたら一夜で城が建てられたかのように見せたみたいな、ね、そうそうそう、一夜にして出現みたいな、それで一夜城。そうでこれ逸話なんだけど、白い壁を白紙、白い紙を貼って、なんかあたかも白壁に見せるような演出までしてるぐらいの、すごいね。井戸くるわが、便所と井戸くるわが、おお、ここもまだまだ石垣あるね、すごい。秀吉がここに来て、しかも全国の有名な武将たちがここに集まったんだよ。しかも15万人ここに来たんだよ。ライブじゃん、ライブ。ライブでしょ。ここに15万ってことは相当ぎゅうぎゅうだよね。あ、違う、嘘だよ。これ全部。そういうことか。ここに15万じゃないから。この攻めるのに動員した人数が15万人。なるほどね。すごいじゃん。でも武将たちは絶対ここに来てるわけだ。うん、挨拶に来てるわけだから。千利休もね。そう、千利休も来たし、誰でも分かるよ。来てるよ絶対。例えば誰？織田信長。あ、来てません。すごいよね、陣城だよこれ、たかが。すごいね。ただ攻めるための拠点として作ったお城がこの規模になってるんだよ。すごいね。ちなみに小田原攻めが終わった後もこのお城ってどんどん改築改修が続けられて、結局天守が立つまで行ってるらしいんで、どうやら。すごいでしょ。うん、だから多分それは秀吉が、その後関東に徳川家康が入るわけさ、で徳川家康がそこの関東でこう力をつけていく中で、ここをあえて拠点としてね強化することで、秀吉はいつでも徳川家康を攻めても、攻められるんだぞみたいな、もう目をつけてるからなみたいな、そういう意味でここを改修し続けたってことなんだよ。これ実は続百名城の一つだ。え、族なの？族百名城。こんなでかいのに。そうなんだ。大きいからいいわけじゃないんだよ。そうだね、前に言ってたもんね。Yeah.
行くよ。よし、行くぞ。すごいね、なんかスパーンって切ってあるねえ。なんかでも砕けた場合、砕けて割れてるパターンとさ、うん、意図的にさそこで割ったパターンとかあるから、うん、そこはね目印があるんで。カイのお姉ちゃんがまだ登れてないからしっかりね。本丸。うわ、海だ海。うわ。あそこからほら見れるよ。あっちに見えるのが天守台。天守台。すごいね。天守台があるってことは天守閣があったってことなんだよ。そうだよ。そこに、ね。おそらく江戸時代なんだろうけどね。うん、こっち多分あるんだよね。ラーメンこっち。あった。ほら。あ、本当だ。あれか。あ、わかった。分かった。一回わかると思う。あ、見える。ひょうたんはね、中にお酒とか水が入ってる水筒みたいな。なんかね、もう豊臣時代の石と徳
川時代の石をね、どっちなのかなってね、考えながら見てるだけでもね、面白いね、うん、もうね、それだけでね、いいね。なんかヤーナが好きになってきたね。ヤーナ、ヤーナ、あのね、石っていうのはこう、石をもしこう大きさをさ、加工するときになんかちっちゃい穴をポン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 って開けるんだよ、石を、うん、あ、ヤーナね。ヤーナ、そう、開けて、でそれをバンってやると、バカーンって割れるんで、うんうんうん、そういう手法になってるから、石の断面にさ、うん、ちょっとコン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 っていうさ、うん、傷っていうか、穴がちょっとちっちゃいのがあるんだよ。あるんだ。そう、だからそれを見つけるのがね、面白いよね。これかな、これかな、つってね。いやー、いいね。よし、じゃあまた次行くか。はい。ね、というわけでね、今日は石垣城でした。石垣山城でした。はい。はい、じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。会いました。